人以上って話ですよね。で、アメリカの18歳から34歳の人たちっていうのはケーブルテレビよりもよく見ているというふうに言われて、世界30カ国以上に配信です。で、僕はもうすでになんですけど、テレビよりももう影響力大きいものが YouTube だと思います。アメリカはペーパービューって言ってね、有料放送、有料チャンネルが多いんですけど、日本ってやっぱり民放はまだ多くて、ワウワウとかもありますけど、お客さんたちが選んで買ってるわけじゃないですよ、チャンネルの番組。流れてるものを見てるっていうことなんですけど、これは選んで見るものですから、宣伝の広告効果っていうのも、YouTube の方が高い時代にも入っていると思います。最後にこの話が出てきますけど。で、動画の強みとは何でしょう？ YouTube の動画ですね。まず内容が分かりやすく、短時間に伝達することが伝えることができる。ね、子供から直感的な理解ができる。今2歳、3歳のiPad を持ってきて勝手に YouTube 出して見てますよね。怖いですよね。どうなのね。短い時間でその記憶にすごい体活の力が強いですね。で、やっぱり映像っていうのは文章で見るよりも記憶に残りやすい。そして認知度を高めやすい。で、視覚や視聴に直接、訴えかけることをウェブ上で多くの、リアクションが期待できる。だからアメリカなんかの10代、T の中では、YouTube ブログっていうのが普通らしいですね。だから文字書かないです。今のノートパソコンとか全部カメラついてるでしょ。そこの前でブログに書くことをしゃべってアップするだけ。タイトルだけ書いて、あとは YouTube 貼ってるだけっていうブログがもう主流やというふうになってます。言われてます。で、YouTube を活用することで広範囲のマーケティング効果を高めることができる。YouTube で有名になった人っていうのがいっぱいいますので、これも最後に説明しますけれどもね。レーザーランプって言うでしょ。ハードで、本当にスペインでごつ人気でね。YouTube。日本では今ね、阪神・巨人師匠みたいな雰囲気の正統派漫才に変わるのでね、もう素顔で RG と正統派漫才に変更するらしいですけど、あの格好で、今スペインの人気。で、僕は今年ですね、イギリス行ったんですけども、エジプト経由で行ってきたんですね。で、エジプト航空で、ある相撲取り、相撲さんに出会ったんですけど、大砂嵐さんというエジプト人の初の相撲取りなんですけど、すごいパシャパシャって言われてて、みんなに写真撮らせてあげて、僕はもう迷惑かけたから、そんなこと言われるからなぜかたまたま思いそうなんです。おしゃべり好きだから、みんなに話しかけられて同じことばっかりして、どこの部屋やったっけ、名前何やったっけ、みんなに話しかけられるから、かわいそうやなと思って話しかけたと思ったら、なぜかもう2週間も稽古してるのに、もうやったらバシバシな人ですよ。話しかけてくる。話すの好きなんやって遠慮してたの。で、なんかしら僕関係者に間違われて、写真撮ってもいいですかって、俺に基本的にって感じだけど、みんなで撮ったりとかしてたんですけど、仲良くなったんで、で、大砂嵐さんのところになんで相撲ってないでしょ、エジプト。なんでやったんですか？ YouTube っす。自分15歳の時に鷹の花関で YouTube 見て、すごい憧れてきました。すごいな、YouTube。アラビア文字で誰かが鷹の花の動画を入れたってことです。すごい影響力。テレビじゃないテレビ放送じゃないですか。だから自分はエジプトに行っても全く誰も見向きません。なんでこいつ着物着とんのっていう目で見られる。今日日本に来たら見るわけですね。皆さん言ってましたね。そういうこともあります。で、YouTube の強みですね。YouTube を活用するメリット。動画配信のために効果の刻む。